自動車業界の気になるニュースを管理人目線でピックアップ、ワン速ニュースをお伝えします。記事はすべて日刊自動車新聞さんの電子版から、許可を得て引用しています。今回気になった記事はこちら、結構いっぱいあるんですけれども、さらっていきましょう。まず2月27日の記事ですね。マツダロータリーエンジンベースの PHV スポーツカー米国投入を検討という記事ですね。気になる。マツダはロータリーエンジンを発電機として用いるプラグインハイブリッド車 PHV 仕様のライトウェイトスポーツカーの米国投入を検討する。日本はどうなっとんじゃいというところですけども、 SUV-MX-30 の PHV は現地の排ガス規制に適合しておらず、米国には導入していないと。そうなんですね。今後新組織で排ガス規制への適合開発を進め、スポーツカーなど米国でのニーズが見込まれる車種への搭載を視野に入れると。米国でも根強い人気があるロータリーエンジンが復活すれば、マツダのブランドイメージ向上につながりそうだと。で、マツダは昨年秋のジャパンモビリティショーで発表したアイコニック SP をベースにした市販車を発売する際の有力市場に米国市場を位置づけると。諸社長はそれなりの価格で同モデルを販売できれば、グローバルの中でも特に米国はニーズが見込める市場と、するということです。マツダは1970年代前半から米国でもロータリーエンジン車の発売を始めたと。78年に登場した RX-7 は米国でもヒットし、ロータリーエンジン愛好家も多くいるというと。ロータリーエンジンを搭載する上では厳しくなる排ガス規制の適合が課題だが、スポーツカー需要が見込める米国への投入を視野に2月に発足したロータリーエンジン専門の開発組織で規制対応を推進するという記事でした。これ米国投入というのが気になるところですけど、日本もぜひぜひお願いしたいですよね。アイコニック SP、私も取材させていただきましたが、めちゃくちゃ動画伸びてましたから、それだけ日本からも、熱烈なラブコールがあるので、諸社長ぜひ日本での発売もお願いします。続いて気になる記事ですね。これも個人的に気になった記事、2月19日の記事ですが、フォルクスワーゲンの日本販売過去10年で半減と。販売現場からは悲鳴と。大衆車のブランドが正念場という記事です。フォルクスワーゲンの国内販売が逆風に直面していると。JIA、日本自動車輸入組合がまとめた2023年の新車販売台数は前年比 1.3% 減の31,815 台だったと。で、ここ数年は減少傾向が顕著で、最盛期の2014年比では 52.8% 減と凋落ぶりが伺えると。で、メルセデス・ベンツをはじめとする他ブランドが躍進する陰で、外国車メーカー車市場でのシェアも2023年では 12.8% とピークから半減したと。で、こうした情勢変化の一方で、店舗網の縮小ペースは緩やかで、今なお全国には約250拠点が存在すると。系列販売会社にとっては事業の柱たる新車販売での収益性が悪化する一方で、サービス体制の維持や電動化対応などに追われ、コスト負荷は重くのしかかると。販売現場からは悲鳴にも似た声が上がり、インポーターフォルクスワーゲングループジャパンの対応を余儀なくされているということです。で、もうちょっと読んでいきましょう。国内市場でフォルクスワーゲンが最も勢いづいていたのは2012年から15年頃、グローバル施策で連動する形で策定したマッハ11計画のもと、2018年までに年間11万台を売るという目標を掲げて輸入車市場を牽引したと。当時のフォルクスワーゲンジャパン社長だった庄司氏の経営手腕もあり、13年14年には年間6万7000台に到達。さらなる上積みも現実味を帯びていたがと。暗転の契機は2015年に発覚した排ガス不正問題、いわゆるディーゼルゲート事件と。こちらですね。当時の国内市場ではディーゼルエンジン車を導入していなかったものの、消費者の離反を避けられず、拡大路線が頓挫と。以降は販売が右肩下がりで推移していると。ということですね。で、追い打ちをかけるのが供給力の低下だと。2020年以降はコロナ禍や半導体不足を受けて、ゴルフやポロなどの主力車種を十分に納車できない状況が続いたと。21年6月にはゴルフを全面改良して発売したが、新型車効果が登録実績に結びつかず、同年の、販売台数は約7600台と低迷と。翌22年も1万台割れとなって苦戦したと。2023年はかろうじて大台を超えたものの、2014年比では 65.9% 減の1万723台にとどまり、弟分のポロも、同 69.4% 減、4214台とピーク時からわずか3割の水準だとい
いうことです。この辺にはね T ロックとか T クロスが上位に食い込んでいるもののなかなか受注ができていないと。あと EV シフトでも ID4 が、出たもののちょっと価格が高いということで、フォルクスワーゲンが社名が示すように大衆ブランドであるというところからすると500万円台の EV を提案するのはハードルが高いということが書いてあります。でちょっと飛ばしまして2021年6月全面改良して、発売となった8代目のゴルフは300万円以内に抑えた価格設定が注目の的となった。機能向上などでコストが上昇する中でも輸入車市場のエントリーモデルという立ち位置を守ったことは日本市場の特性や重要性が、ドイツ本国に求められた少佐とも評価されたと。しかし足元の供給力の低下や、市場の実態とすれ違うトップダウンの EV シフトを横目に販売現場からは本国に対する日本市場のプレゼンス、インポーターの影響力が弱まっているのではという嘆き節すら聞こえると。いうことでございます。いや私もねゴルフ3台買っているフォルクスワーゲン好きなんですけど、8代目ゴルフはちょっと激辛評価をさせていただき、納車1年経たずに売却したという経緯がありました。ディーゼルゲート事件のね煽りを受けてなのか、内装の質感が高いとやっぱね、価格以上の満足度があるという認識だったゴルフがちょっと内装とかね、インフォテイメントがムムムと思うところがあって、ちょっと私も手放してしまったという経緯がありますが、その辺がねうまく、改善されて、あとナビがね、まともになるとかそういうところも良くなれば私もねまた購入したいと思うんですが、応援している、企業ではあるんですけどね、この後どうなるのかっていうのはね気になるところですよね。でこちらが販売台数のグラフの推移なんですけれども、2014年をピークに右肩下がりになってしまっていると。21年に、新型ゴルフ8変わって私も購入しましたが、販売は上向くことはなかったと。コロナとかもありましたけど、で私もねゴルフ 7.5 を2018年に確か買ったと思いますが、2018年はねその効果もあってか、そのねマイナーチェンジの効果があってか一時的に上がってはいるんですけども、このねオレンジの帯がねゴルフの内訳ということですが、ゴルフが21年でなんかすごく減っちゃってるっていうのはなんかすごく衝撃的なグラフですね。これからもフォルクスワーゲンちょっと注視していきたいと思います。続いてもう一つ気になる記事いってみましょう。2月28日の記事ですね。ダイハツ認証不正で稼働停止のロッキーライズガソリン車を3月18日から生産再開という明るい記事ですね。これはねその通りで、今までねその認証不正問題を受けて12月25日から稼働を停止したライズロッキー、こちらが3月18日から稼働再開するというね明るいニュースでございました。このタイトル通りですよね。そしてもう一つ明るいニュースですけれども、同じく28日の記事ですね。トヨタ自動食器の不正で稼働停止の国内全工場3月4日から生産開始と。これもねタイトルの通りですけれども嬉しい明るいニュースですね。でハイエースとかアルファードなどを生産するトヨタ車体いなべ工場と、岐阜車体工場の第一ラインを、稼働再開するということで、アルファードはね不正対象となるエンジンを搭載してないけれどもライン停止の影響を受けて生産を停止していたと。でランドクルーザー300を生産するトヨタ車体の吉原工場ではすでに海外向けを生産再開していたが、国内向けも再開するという、少しね明るい記事でした。そしてもう一つ気になる記事、まだまだ今回結構気になる記事あります。また28日の記事ですが、メルセデス・ベンツ全車 EV 化目標撤回と、販売ペース鈍化背景にというね手のひら返しきたーって感じですね。メルセデス・ベンツは2023年に新車販売の全てを電気自動車 EV にする目標を取り下げたと。多様な顧客ニーズに応えるため2030年以降も当面は内燃機関搭載車の販売を継続すると。これ見たことかというところですよね。全車 EV 化は21年に発表したが、EV の販売ペースが鈍化していることを背景にわずか3年で方針転換を余儀なくされたと。オラ・ケレニウス、CEO は市場に製品を押し付けることで人為的に目標を達成しようというのは理にかなっていないと語ったと。いや今言うそれっていうね、これ結局本来的には EU が日本が得意なハイブリッドとか内燃機関を、締め出すために EV に無理やり舵を取ったけど、
やっぱりついてこなかった、ほれ見たことかということで、トヨタがね全方位でいろいろ水素とかハイブリッドとか EV とかいろいろやるよって言って、日本は散々 EV 遅れてるよってメディアに散々叩かれましたけど、これ見たことかですよね。言ってたメディアの方どう思ってる、今どんな気持ちって感じですよね。ちょっと飛ばしまして、こうした状況を踏まえ30年目標を撤回するとともに PHV を含めた EV 比率を5割に引き上げる計画の達成時期も従来の25年から20年代後半に変更したと。急速な EV シフトからの揺り戻しが自動車メーカーの電動化戦略に影響を与え始めた格好だという記事でございました。いや、皆さんこれについてどう思うか、ぜひぜひコメント聞かせていただければと思います。いや、ちょっとねスカッとする、ニュースですよね。そして今月も見ていきましょう。2024年1月の新車販売ランキング NBOX が6ヶ月連続首位、ダイハツ車はトップ10圏外へという記事ですね。で、こちらがですね、2024年1月の新車販売トップ10、これね、軽自動車、普通車、ごちゃ混ぜのランキングですが、1位が NBOX。ただし、前年同月比マイナス 11.9%。あれ？フルモデルチェンジしてなんで減ってるんだっていうところですよね。で、2位がカローラと。で、これもマイナス 13% と。で、3位がヤリス。で、これもヤリスクロス含まれますが、マイナス 18.4%。なんでこんな減ってるんですかね。そしてスペーシアは逆にプラス 11.1% ということで、これはフルモデルチェンジの効果出てますよね。で、シエンタは、マイナス 11%。プリウスは、プラス 166% ということで爆増しています。そしてノート、これオーラも含めですが、ハリアーがモデル末期にして 14% 増。そしてベーゼルは最近ね、納車が進んでいるということで 155% 増で7400台も納車されてるんですね。へー。そしてルークスが来たと。個人的には推してるルークスですが、ビッグマイナーの効果もなく、逆にマイナスになっちゃってるんだ。ムムムという感じですけども、カローラは好調ということですね。そして、今月も見ていきましょう。2024年1月の社名別販売台数、普通車と、軽自動車分けて見ていきましょう。で、まず1位がカローラ。これカローラクロス、カローラ、GR カローラ、などなど含む、数字ですけれども、1位と。で、マイナス 13%。で、ヤリス。これヤリスクロスも含みますけれども、GR ヤリスとかも含まれる数字ですが、マイナス 18%。なんか減ってますね。で、シエンタが3位と。で、これもマイナスと。で、プリウスは爆増していて、8500台。で、ノートがここでトヨタ以外として初めて5位に入っていて、これもでもノートオーラも含まれますが、なんかノートね、マイナーチェンジしたのが、おそらく1月以降になると思うんで、この後がね、気になるところですよね。この前メガミコで撮影してきましたけど、フェイスリフトしたね、トリッキーな、ホイールのデザインしてますが、ノートがどう評価されるかっていうのはね、来月以降、注視したいと思います。そしてベゼルが 155% 増で6位。そしてアルファード。今ね、工場止まってるって言ってましたけれども、アルファード納車が7000台近く納車されてんですね。へー。そしてセレナが来てると。セレナ絶好調ですね。83% 増ということで、これは去年がね、フルモデルチェンジしたばっかりの端境期でハイブリッドも出てなかったからというのもあると思いますが、好調と。そしてハリアーが、プラス 19% で来てますね。ハリアーも最近はね、納期も半年程度に、収まってますんで人気になっていると。で、フリードがモデル末期ですが頑張っていると。ノアがマイナス 24%、ちょっとね、新車効果が薄れてきているかなというところもありますが、ステップワゴンが迫ってますね。68% 増と。これ納車が進んでるんですかね。納期が解消してきてるのかな。好調なのはいいことですね。で、フィットもプラス 26% ということで頑張ってる。でもノートとかね、ヤリスとか、あの辺から比べると、結構、水を開けられてますが、でもアクアより売れてますから、頑張ってるかなと。そしてクラウン来ましたね。12.1% 増ということで、これクラウンスポーツ、クラウンクロスオーバーが合算された数字だと思いますが、5000台と。これちょっと内訳も気になるところですね。そしてボクシーが、15位に入っていると。で、ノアと、比べると、でも200台ぐらいしか変わらないんですね。で、ソリオ、これもモデル末期ですが頑張ってる。アクアが大ブレーキですね。で、ZRV、3700台、私も乗ってますけれども、ベゼルと比べると半分ぐらいですね。ちょうど半分ぐらいですね。で、ランドクルーザー、こんなに売れてるんですね。で、レボーグ、急に来た。
108%。これは嬉しいですね。2倍ぐらい売れてるってことですね。マイナーチェンジの効果があったんでしょうかね。顔とか全く買ってないですが、多分レイバックとかが売れてるんですかね。で、ルーミーは、残念ながらダイハツが作ってますから落ちてると。で、ベルファイアがここに来ました。2351% って数字おかしいですが、でも3000台納車されてるんですね。そろそろ見かけるようになってきましたかね。そしてスイフト、これ新型なのかな、これも気になるところで、エクストレイルが3000台と、これも 100% ということで2倍ぐらい売れてるということですが、いや、いいですね、これは。で、ライズ、ここはもう大ブレーキですね。しょうがないですね、ダイハツ製なんで。で、ラブ4もなぜかあんまり好調ではないですね。で、インプレッサは作体超えと、ジムニーワゴンで、マツダ2ね、もうちょっと、もうでも9年目とかですからね、そろそろフルモデルチェンジしてほしいですね。で、NX350H、これも結構売れてましたが、昨年よりは納車が進んで売れてないということになりますかね。で、キックス、これはプラスですね。で、フォレスター、モデル末期ですからね、43% 減ということで結構ねブレーキですね。デリカ D5、クロス B、CX5、マツダ2より今 CX5 の方が売れてないんだ。今 CX5 のねスポーツアピアランスの 2.5 リッターとかすごいおすすめですけどね。で、ロードスターはプラス 58% ということで、私も買ってますがまだ納車されてません。でも1000台と。で、オデッセイ、急に来ましたね、オデッセイ。で、ジャパンタクシー、ハイエースワゴン、シビック、CX30、LBX、ついに LBX 来ました。LBX はパートで一つだから、クールとリラックスとかで分かれてないですけど、NX はね 350H だけ分かれてるっていう謎仕様ですね。で、RX350、これもだから500と足したらもっと上位行くだろうよって話ですけど、で、マツダ3、86、ロッキー、アウトランダー、RX500H が546台と。で、レガシー、これアウトバックですね。いやー、売れてほしい。で、RX350H、これ全部足したら1500台以上ですからね、1500台どころじゃない、1800台ぐらいありますから、これだったらだからジムニー以上とかっていう感じになりますよね、RX 本来ならね。なんで分けてんだろう。そして軽自動車ですけれども、NBOX が1位ですが、マイナス 11% と。で、対するスペーシアが逆に 11% プラスで1万1000台と。この差はまだまだ6000台ありますんで、なかなか埋まるところではないですが、結構ここはね、なんか面白いですよね。スペーシアは増えて N ボックスが作体言われていると。で、ハスラー。ハスラーもモデル末期ですけどね。で、ルークス、来ましたね。ここはやっぱダイハツ勢が一気にいなくなったんで、4位がルークスになっていると。で、ワゴン R あると、デリカミニ、来ましたね。136%。デリカミニ好調ですね。で、タントがここに来ると。で、本来ならね、ムーブとかがね、もう上位に常連でしたけど、落ちちゃってると。で、デイズ。これもマイナーチェンジしてね、グラインドスポットモニターとかつきましたからね。で、N ワゴン、ミラ、ムーブ。この辺がダイハツですね。マイナス 70%。で、ジムニー、サクラ、タフトという順番となりました。いや、なかなか今回は結構面白いランキングになりましたね。また来月もランキング、そしてニュースもお届けしますのでご期待ください。こういうね、ニュース記事も良いと思ったらぜひいいねボタン、コメントくださいね。他にもね、日刊自動車新聞さんの電子版には気になる自動車業界のニュースがラインナップされてますので、気になる人はチェックしてみてください。下の概要欄からね、日刊自動車新聞電子版のリンク貼っておきますんでね。来月もまた、管理人目線で気になる自動車業界のニュースをピックアップしますので、自動車業界のトレンドも分かりますんでね、ぜひチャンネル登録、ベルのマークをオンにしておいていただけると見逃しもありませんからね。それでは次回のワンサクチューブもお楽しみに。